まさか倒すとは驚いたよ。アルファネイティブじゃなかった。まあそうだが強い相手ではあったな。はあ、敵は手強くなる一方だ。かもね。それより次はどっちに向かうの？ああ、待ってくれ。マップデータを見てみる。直線距離で言えば記録保管庫はそう遠くない。だが辺り一帯が水没してる。何か策を考えないとな。通れる道がないってこと？いや待て、石像の後ろに看板があるだろう。あそこにある輸送設備を使えばいけそうだ。本気？ずっと放棄されてた設備なんて動くはずがない。ブッシュキャンプだって無事だったろ。何事もポジティブに行こう。ポジティブね。そう。